たかく公演しちゃったかいって動くもんね。よしよしよし、ちょっと待てって待て言うてるやんかお前。ゴールで。おはようございます。大さんの間、ジョージです。悪役紹介のリーダーは元プロ野球選手。黙れ。こっち俺。使わないね、こういう方。うわ、歌うわ、あいつ。その後ろでハーレーがガン無視してるで。だってね、あいつ7年間あの車乗っとって、ついこの間、うちの社長が、俺がずっとあれやねん。だって ETC ついてないんですよって言うとったんさ。ほんで、手で紙取ってってやっとったんやけど、この間課長が乗って、俺これなんかでも ETC カードがってなんか言ってませんって言って調べたら ETC ちゃんとついてんねん。車買って7年間知らなんだよ。そういや確かに言われてみればそうや ETC カードが入ったら別に言うてたなと思っても7年間毎日気づかんだよなあいつ。3と4やんな。あ、そう。さっき自分の手に当てた。これついたら火入れだったらちょっと。
熱い熱いよ。熱いんやろこれお前。熱いやない待て言うてるから。待て言うてる。ちょっと待って。いやもう嫌や。でも和製でも好きな人は和製降りたいっちゅうもんな。そうみたいですね、まだ釣りしたいですあそこも森口課長もまだ言うとるし、絶対動きたくないし、絶対嫌やな。マジで毎日喧嘩になるんですよもう俺和製の人間とクソ野郎。残り物には